はい、ハードで始まりましたマテチャンネル。さあということで、まあタイトルにもある通りですが、受験生版タイガーファンディングですね、復帰しました。まあどうなんでしょう、皆様にとってはワオーみたいなのか、あそうだったの、まあそうですね、多分うちのチャンネルでもう流れてないから知らなかったっていう人も多いと思うんですけど、まあそもそも受験生版タイガーファンディングがもう別チャンネルとしてこう独立してるってことも多分知らなかった人も多いと思うんですけど、今その独立してるんですね。でそっちの方のチャンネル、今その独立のやつとかも全然僕のいない時で起こったことなんでよくわかんないんですけど、そちらに、はい、流れましたね、はい、復帰ので、まあ、その復帰の動画を撮ったのももう1ヶ月以上前なので、なんか、あ、今日出るんだみたいな感じでした。そうだったんだみたいな感じだったんですけど。だからだいぶ経ってるので、今日からその新チャンネルの方で流れるのかな？僕が戻ってきた回っていうのが。降板していた理由とかっていうのも、まあまあ結構ね、多くの人がわからない状況でいたと思うんですけど、一体何買ったのみたいな。そうですね。だってもう半年経ってるわけですから、まあ自分も含め、すごい昔のことだっていう風にね感じる方が多くて、6ヶ月っていう時間は普通の人にとってはどうなんでしょうね。まあ6ヶ月かみたいなかもしれないんですけど、 YouTube ってやっぱすごく流れが早いので、ものすごく長い時間に感じるわけですね、僕らからすると。難しいですね、早いって言っても長く感じるってなんか矛盾してるように感じるんですけど、もう日々ぐわーっで進む感じなので、1ヶ月が3ヶ月ぐらいかなのように目まぐるしく感じるんですよ。だから半年っていうともう1年半ぐらい経った気分なんですね、自分からすると。なんでまあまあ当然ね、激動だったっていうのもあるんですけど、なんかもうすごい遠くの時だったように感じるんですよ、自分が出てたのが。まあその復帰の動画でまあ喋ってますけど、まあ藤川空さんですね、はい、藤川空さんがまあ出てきて、その出てきた時にまあこれ嘘なんじゃないかっていうのを話したわけですね、そのサブチャンで。でそれはまあちょっとやりすぎなんじゃないかっていう話になって、まあそっからまあ揉めるわけですね。交番だ、交番はどうなんだみたいな感じになるわけなんですが、なんかほら受験生を追ってってたからだって思ってる人いるんですけど、それは違いますから、別にそれが理由で交番とかになっているわけではないので、そもそもあの企画自体は僕と松原さんが話し合って進んでいった企画で、もともと最初の段階で受験生を追わしてくださいって、追うことができるんだったらやりますって言った企画なんですよ。番組でね、まあ投資をするっていうのはまあ知ってましたけど、その投資、まあそこはもちろん重要なことなんですけど、僕はその一人の人をこう追っていってどうなるのかとかね、実際まあ受験のリアルであったりとか、合格するのかしないのかっていう、そういったところを追っていきたいっていうふうに思ってたので、で、それをやらせてもらえるんだったら出演しますっていう形で、あれは始まった企画なんですよ。で、松原さんといろいろ話し合いながら、まあ中心として作りたいって言われたけど、僕は、いや、細井先生をこう、なんていうかメインに置いてやった方がいいですみたいな話をしたりとか、まあいろんなことがあって、で始まった企画だったんですよ。まあまさかあんなにね大きなムーブメントというか、まあなんというかになるとはね全然思ってもいなかったんですけど、まあそういうことがあったんで、別に僕は追っていたからその交番になったとかそういうわけではありません。僕は当初の言われた通りというか言った通りやってただけです。ただまああの藤川さんへのやつはどうだったんだ、嘘をついてるとかっていうのを終わった後に発言するのはどうなんだっていう風になったわけですね。まあ藤川さんとは別に仲いいし、今でもねやり取りするし、今度会いましょうみたいな話にもなってますし、全然その後すごい悪い関係になったとかはないです。今でも本当に大学の課題こうなんですけどどうしたらいいですかねとかっていうのが来たりはするので、まあ仲良く本当にやっておりますので、まあそこも心配ありませんので、まあそういった形で、でまあ新しいチャンネルも始まって、ただ僕はそのなんか中心メンバーとなってやるとかっていうのはありませんので、もうこう誰かを追っていくとかっていうのは別に決まったりとかもしていませんので、あのメンバーの方々とはまあ個人的には全然普通にやり取りもあるし、仲が悪いとかそういうこともありませんので、でも松原さんとはもちろんそのベーシスやってますんで一緒に仕事をする仲だし、あとはすごい優しいんですよ松原さんがね。その僕がだからいない間もうこういう志願者が出るんですよ今度はとかっていうメッセージをくれたりして、疎遠にならないようにとか配慮してくれたんですね僕にね。こんなことがありましたよとか、どうですかちょっと今日空いてませんかとかって本当にいろいろと声をかけてくれた
ので、まあなかなか僕としてはそうやっぱさっきも言ったように6ヶ月っていうのも本当もうすごい時間なんで、もう本当に1年半もしかそれ以上経ってるぐらいの感じだったんで、どういう状況だか全然わからないっていう感じだったんですけど、そうはならないようにこうお力いただきたいです。これどうですかねとか、まあ相談事を受けたりとかもしてて、まあ、すごい優しいなと思いながら、まあアドバイスとかもね、こうだったらじゃあこういう風にした方がいいんじゃないですかみたいな、まあ YouTube 的なやつですね。そういうアドバイスをしたりとか。まあ、その新チャンネルの収益化に関してとかもね、いろいろ手伝ったりとかしてましたけど、もうすごい本当にね、優しい。まあ、山美さんとはもう普通にやっぱり飲み仲間という、仲間でもないかコロナ禍だったんで、まず、最近やっとこう、会うことができるようになったって感じですね。まあ、何かあった時とかも、まあ、あの事件というか、があった時も、すぐに山美さんが一番最初に連絡来て、山美さんとご飯食べてましたしね、あれ年末でしたよね、もうね。本当に優しく。小場所さんともね、まあ、今度もまたご飯でも行きませんかみたいな話して。まあ、ユテラがゴルゴネットに引っ越してますから、まあ、もしかしたらいつかね、あそこのゴルゴネットのところで会うかもしれないですし、他でも会ってたと思うんですよね。なんか会ったはずなんですよ。まあ、細井さんともね、動画撮りましたしね、2回会ったかな、細井さんとは。いや、めちゃめちゃ人気ですごい。いや、ほんとね、街で声かけられるんだよ、とかね。あれか、ビリオジですね。そうそう、ビリオジが合格したって言って一緒に撮ったんですね。それでその足で今から細井さんとこ行くんですよって言って、あ、そうなんです、じゃあ行こうかな一緒に、でそれで行きましたね。そうだそうだそう、あれもなんかそうで、また別の時に撮影した時に三脚の上のねカメラをつけるとこあるんですけど、それを持って帰っちゃったことがあって、一回撮影して、そうだからマソラに3回行ってるんだ。そうそうそう、なんかね同じ1ヶ月内に3回マソラクリニックに行ってるんですよね、なんてこともあったりして、すごい仲良くしてますし、お前はその YouTube にかける思いとかどうやってやったらいいかっていうことに関するのはやっぱすごいからっていうふうにすごいね認めてくれてて、まあ松原さんもねそう言ってくれてますよ、細井さんは、ありがたいですって。でまあやっぱね、この大ごとになったからにはやっぱそんな簡単にね、はいじゃあ戻りますなんていうふうにはいかないと思いますしね、まあいろいろ本当に用意して、そういった形になると思います。はい、まあ、ここは本当に、まあ、全然どうなるのか分かりませんので、その一人の腰眼者にこう投資をする側の人間になるだけなので、なんか僕は運営するとかはないと思いますので、前みたいに動画を、そうそうそう、当初のやつは動画とか僕がチェックして、でテロップだったりとかも指示を出していたんですけど、別にそういうのをやっていくわけではないと思うので、ちゃんとあとこの動画をね出すっていうのを松原さんにちゃんと報告しておりますので、受験生バタイガーファンディング側のチャンネルも、はい、プロモーションしていってもらえるんだったらありがたいことですって言われておりますので、こんな感じで、はい、復帰作出ておりますので、ぜひそちらもチェックしていただければと思います。今なんかよくわかんないけど、なんか同じ日に2本とかなんか出てますよね、3本に分かれて、ちょっとねよくわかんないんですけどなんかすごい動画の出し方だなって思ってますけど、はい、そんな感じでございます。ぜひそちらもチェックしていただければと思います。はい、全然なんで、はい、仲良しですので、はい、ということでした。はい、ご視聴ありがとうございました。 Thank you for watching.